間の旅行です。間の旅行です。
はい、無線感度良好です。うるさい。夏の終わりの太陽は誰の定めに涙を落とす心から愛する人に愛されそんな奇跡を
その日料理関係そんなにやってないですか。
うわ、怖かった今。どこにいる？わあ、降りてきたな。なんだかんだ言っても30分。どうした岩井さん。
いるじゃんまだ。そんな場合じゃない。